はい、というわけで今日は、スキレット2枚を使って焚き火でオーブンのような、オーブン料理ですね、してみますか。もっと寄れるかな。煙こんな感じで2枚合わせて今温めてあります。ローテクというのが、これどこでも万国共通でできますね、これであれば。はい、先ほどから置き火で作っているオーブンに今日は、スモアリップ作っていきたいと思います。用意するものはチョコレートとマシュマロですね。シェラカップにまずはではスキレットで作ったオーブンらしきものにこの具材を入れていきますか。しばらく待ちましょう。どんな様子でしょうか。だいぶいい感じに焼けましたね。やってみようかな。これお子さんとやるといいね、これね。
こんな感じです。思いのほかうまくできました。はい、今日はこれまでです。